は実に4回目となる定点観測動画です。今回観測する駅は、今背景に映っている当初貨物駅です。まず当初貨物駅を選んだ理由を説明します。上から見た当初貨物駅です。当初貨物駅は20両対応ホームにしています。まず下から20両編成の貨物列車がやってきて右側の貨物線に入ります。そしてその後に切り離しを行い、機関車がついてる貨物列車は上の方に引き上げ、その後に左側のホームに入り、着回しを行います。そして下の方の誘致線に入り、さっき繋いであった10両編成の貨車に連結し、出発していきます。これでここの工程の説明は終わりです。そしてこのマップにはここの貨物駅の他に、もう2つ貨物駅があり、その2つの貨物駅から発車した貨物列車が合流し、ここの貨物駅に到着します。ここの貨物駅がこのマップのメイン貨物駅ということで、観測駅をここにしてみました。ということで説明が長くなりましたが、間もなく始まります。